皆さんこんばんは、花咲アンナです。今夜も来てくださってありがとうございます。もう3回目ですね。早いですね。先ほどっていうか、今の時間演奏した曲が千と千尋の神隠し の、あのいつも何度でもっていう曲なんですけれども、多分皆さんにとってハープの曲といえばっていう曲を、3回目ながらに今更かいって感じなんですけど演奏いたしました。一時期私ちょっと違う媒体で配信をしていた時に、だいたいこの曲をウェルカム演奏といって1曲目に持ってきて演奏してたので、なんとなくその配信をしていた頃の思い出がブワーッと蘇って、わー懐かしいなと思いながら、でその時にはやってなかった、あのちょっと短縮バージョンでやってたので、ちょっとフルでやってみて、でもなんかこう演奏しながらすごい癒される曲ですよね。私もね、こう何なんでしょうね、あのメロディーがそうなのか何なのか分かんないんですけど、歌いながらすごい気持ちよくなっちゃうんですよだからこう毎日ね、あの配信の始めに持ってきてたんですけども、知名度がうんぬんっていうのもありましたけれども、さてジブリの曲を初めてご披露したんですけれども、皆さんジブリの中で一番好きな映画って何ですか？はい、書き込みタイム。タランタタラランタランポー。タランタタラランタランポー。書き込みました？書けました？じゃあ私の予想、皆さんは何て書いたかな？いやでもやっぱね、隣のトトロが多いんじゃないですか？トトロ。タッタラタッタラ。はいはい。
曲もやりたいな。なかなかこの曲をハープでやろうと思うと、あの、なんでしょう、アップテンポの曲だったりとか賑やかな曲っていうのはハープってちょっと難しいんですけど、あの、好きなんですよね昔ね、あの、幼稚園に演奏しに行くってお仕事があって、トトロの曲もやったらみんなが一生懸命あの歌ってくれて可愛かった。私の様子はトトロにしておきます。渋い方は紅の豚とか、あ、でもね、あれでしょ、あの、鬼滅が抜くまでは千と千尋の神隠しの映画の興行収入が1位だった気がするんですよね。そうですよね、ね、ね。なので千と千尋の神隠しも多分人気があるような気がします。他は何だろうな。あ、でももののけ姫も好きでね。なんで私ももののけ姫好きかっていうと、あの、多分初回の時にご覧いただいてた方はなんとなくちょっと想像がつくかなって思うんですけど、私あのモフモフしてる生き物が大好きなんですよ。猫飼ってるんですね今。子猫ちゃん2匹と住んでるんですけど、猫も好きだしワンちゃんも好きだし、でもあの狼とか虎とか鹿とかそういう大きい動物も好きなんですよ。ざっくり言うと哺乳類で四つ足で毛がモフモフしてたら多分どんな動物でも愛せるかなっていう感じの前ね、あ、止まんなくなりそう、おしゃべりがいい、もうちょっと喋っていいですか。あの、前にねサファリパークに行ったんです、お友達と一緒に。でそこであのライオンさんに餌をあげられるよ、お肉をあげられるよっていうバスに乗ったんですよ。でこう、まあ、本当にライオンさんがもうそこら辺に普通に寝転んでたりとか歩いてたりとか居住空間にバスで入っていくんですけども、そこをトングでお肉を取って金網越しにあげるんです。いや、もうね、思ってたよりライオン小さくって、で仕草がなんかもう全部猫なんですよ。え、ただの大きい猫じゃないと思って、もうその一瞬でライオン怖いかもって思ってたんですけど、怖さが全部なくなって、でご飯だよって開けたら嬉しそうに食べに来るんです。え、かわいいねって、なんかもうもちろんやっちゃダメなんですよ、もちろんやっちゃいけないし私もやんなかったんですけれども、必死で理性で押しとどめましたけど、本当だったら手をニュって金網から出していい子だね、よしよしってやりたかったし、許されるんだったらあのそのバスから降りてかわいいって抱きつけに行きたかったぐらいなんです。でもそんなことしたら絶対怒られるし、あの、私今ここにいないかもしれないので、あの、我慢したんですけども、可愛かった。あの、もうちょっと話してもいい？あのね、それでそのサファリバスに乗っていくと、まあ、ライオンエリア抜けて結構いろんな動物を見させてもらったんですよ。で私がねそこで大好きになったのがトラなんです。でなんでトラが好きになったかっていうと、こうライオンさんが思ってより、あ、ちっちゃいなと思ってたのと真逆で、トラってもう全然違うんですね。体長がすごく長くて大きくて、まずその見た目でキュンときちゃって、ね、かっこいいと思って、でそれでしかもそのバスの添乗員さんがね、いろいろお話ししてくださったんですけど、トラは実はすごく頭のいい生き物なんですよって。なんでかっていうと、あの、猫科って普通水を嫌うんですよ。で、あの、うちの猫とかもお風呂入りたくない、いやいやってするんですけど、あの、トラさんはわざと水浴びをして自分の体臭を消してから狩りに行くんですって。え、頭いいと思っちゃって、私頭いい人大好きなんですよ。人じゃないですけど、トラだから。なんかもうそこで見た目もかっこいいし頭もいいし、なんかもうキュンキュン来ちゃって、帰りの車の中でなんか、まあ、お友達とねおしゃべりもしながらやっぱり帰ってるんですけれども、頭の中はもし家の前に捨て猫ならぬ捨て子トラがいたら、もう私は絶対こう段ボールの中からその子を抱き上げて家に連れて帰って養育していくんだわみたいな、そんな感じのね妄想をずっとしながらお友達とおしゃべりはちょっと上の空だったっていう懺悔なんですけど、あの、生き物が好きでちょっと熱が入っちゃいました。え、さあ、じゃあね、そろそろ次の曲に行きたいと思います。次の曲はまた皆さんにね当てていただこうと思うんですけど、はい、考えてくださいね。次の曲は映画の主題歌です。で、大ヒットになったあれは恋愛映画かな、で、秘恋の
映画です。まあ、大体いくつか皆さん頭の中に来ました？で、あ、でもこれ言っちゃうとダメだな。うん。うん。あ、どうしようかな。難しい。クイズ出すの難しい。いくつかね、これ言ったら絶対分かっちゃうだろうなっていう単語が頭に浮かんでは消えて、浮かんでは消えてするんですよ。じゃあヒントは指輪、指輪がキーワードになります。で、途中でダンスがあったりとか時計のシーンがあったりとか、最後は階段を登っていって2人が、あ、どうでしょう。で、最後に大ヒントね。最近また上映だったかな、上映だったかなんか、リバイバル上映か、あるいはテレビで再放送、あ、テレビで再放送だったかな、金曜ロードショーか何かでされた作品です。で、うん、ネタバレになりそうなところは頑張って口をつぐみましたので、このヒントでちょっと考えてみてください。はい、コメント書き込んでください。皆さんが頑張ってこの映画かな、この映画かなって書き込んでいただいている間に、アンナさんはちょっとお着替えしてきます。じゃあ書き込んでてください。私はですね、ハープの弾き語りというものをしてるんですけれども、もともと音大は歌声楽で、行って、大人になってからハープを始めました。皆さんにハープのことも知っていただけてはとても嬉しいなと思います。私は水曜日の担当になるかなと思ってます。水曜日の23時30分から、まあ、大体23時50分くらいまで、20分毎週担当させてもらおう感じになっていくんじゃないかなと思います。これから毎週見てください。待ってます。お休み前のハープのひとときを私にください。花咲アンナでした。おやすみなさい。
て皆様クイズどうでしたか？正解だったよっていう方、はーい、はーいって書き込んでください。当たってよーって、おめでとうございます。そう、タイタニックの、マイハートウィルゴーオンでした。そう、タイタニックだからね、あの舞台は海ですとか船ですとか沈没しますって言っちゃうと多分すぐ皆さん分かっちゃうだろうなと思ってあえて言わなかったんですよ。でちょっとこうクイズの難易度を高くしてみようかななんて思いました。ご主人様、お嬢様、意地悪してしまって申し訳ございませんって分かりました。そうそうそう、あのレオナルド・ディカプリオさんたちがね、あの非常に話題になってますね。ジャック・ローズ、このバーってやつ、ララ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 、皆さん の頭の中に浮かびましたでしょうか。さて、あの先ほどね、私がね、あの可愛いモフモフの動物が大好きなんですってお話をしてたじゃないですか。まあ、ご多分に漏れず、私小さい時からぬいぐるみが大好き で私の体でほぼほぼ隠れちゃってるんですけど、あれ？あれ？なんか可愛い、可愛いのが、可愛いのが、どっちに良ければいい？可愛いのがいる、リラックマちゃんということで、ちょっと今までずっと我慢してたんですけれども、抱きつけに行っていいですか？いいよ、行ってきますわーい、見えますか？じゃあ皆さんもエアーでギューって抱きついてください。行きますよ、せーの、ギュー。このふわふわ感伝わりますか？かわいいね、モフモフ。あの分かってるんです、ゴールデンカムイとかで私は学んだので、クマさんはあの野生のクマさんと戯れてはいけないっていうのをしっかりと胸に刻んでるんですけれども、許されるならば抱きつけに行きたいけど許されないから、おっきいリラクマちゃんに抱きつきました。かわいかったあのセブンススタジオさんっていうところでね、今収録してるんですけれども、あのこちらでいつもいてくれるのかな、いつもいますか、このおっきいリラクマちゃんは。いつもいます。会いに来たいなという方は銀座セブンススタジオさんに会いに来てみてください。さて、もう夜も更けてまいりましたね。そろそろ日付が変わるお時間になってきました。皆様お眠になってきましたでしょうか。じゃあ今日は皆さんはモフモフの大好きな動物に包まれながら眠るという妄想をしながら眠りについてください。私はよくやってます。じゃあね、アナさんは今日は可愛いクマさんとお互いにぎゅーって抱っこしながら眠る妄想をしながら眠りに落ちます。それでは皆様、今宵も良い夢を。おやすみなさーい。